今回は偽物ホイール強度テスト企画第2弾ということで、前回の CE ニッパチに続き、今回は、当社を代表する6本スポーク TE37 の偽物を用意しました。今回用意した TE37 の偽物はですね、TE37 ソニック SL の模倣品になります。遠くから見ると TE37 ソニック SL とそんなに大差ないものになっております。近くで見るとですね、スポークステッカーですね、こちらがとても薄いものになっておりまして、貼り方も雑なものになってます。でそれに加えてですね、外側のメイドインジャパンではなくジャパンデザインになっていたりですね、フローフォーミングという記載があります。バルブ下のところを見ると JWL と VIA の刻印は入ってはいるんですが、実際にこれはどうなのかというところです。持った感じですね、本物のものと大差ないものになっていました。本当に軽く作られているなっていう印象です。実際にですね、レイズが手掛けるですね MID ホイールズの中に6本スポークで R06 というホイールがあるんですが、そちらと比較するとかなり軽くできているという印象です。おそらくこのホイールの製法はですね、 MID ホイールと同じ鋳造製法であると思われますが、詳細はちょっと箱の方にも何も書いていないということで、ちょっと分かりかねる形になります。スポークの厚さと太さですねに関してはですね、 TE37 とそこまで変わらない、本当に遠くから見ると見間違えるほど近いものになっています。このスポークの細さ太さの点からですね、 MID の R06 と同じ、鋳造製法で作られているとするのであれば、強度的な部分で、少し不安が残るものとなっています。細部を見ていくとですね、スポークの股の部分ですね、削り込みであったりとかそういう部分がなかったり、あとは、リム自体にですねフローフォーミングをしたであろう跡がですね残っている形になっております。フローフォーミングというのはリムを圧延して金属を伸ばしていく技術になりますので、実際にリムは強度が出ているのかもしれないですが、ホイール単体で見ると実際はどうなのか今回検証していきたいと思います。今回もですね、前回に引き続き、13度衝撃試験機というものを使ってですねテストしていきます。前回との、変更点ですね、まず重さが違います。というのもですね、 JWL の基準で設けられている重りの基準がありまして、今回は15インチの4ケツ100のホイールということで、480キロの重さを JWL の基準となっている 230mm、それから当社で設けているプラス R のスペック1とスペック2、スペック1が 255mm ですね、スペック2が 305mm の高さから重りを落とすようになっております。この試験を行う理由としまして、車で走行している際に真横からですね車が突っ込んできたり、縁石に乗り上げてしまったりですね、そういった時にホイールにかかる負荷っていうのをテストをしています。
レフトが超プロ。はい、ということで、試験を終えました。まずですね、行ったのがこちらの偽物のホイールですねに対して JWL の基準である 230mm から 480kg の重りを落としました。結果はご覧の通りですね、まるっとスポークが抜けてしまった形になっております。次にですね、R06 の方も、試験を行いました。こちらはですね、少し落とした部分に、歪みはあるんですがエア漏れもなく試験合格という形になっております。最後に TE37 ソニック SL ですね、こちらには当社が設けるプラス R スペックのスペック2、単造モデルに対する基準でテストを行いました。でこちらもですね R06 同様にですね、落とした部分っていうのはスポークシワであったりとかっていう風になってるんですが、こちらもエア漏れがなくテスト合格という基準になっております。やはりですね、ホイールの偽物ホイールの製造はですね、おそらく鋳造であるという風になります。万が一事故に遭った際にですね、こういった風にホイールのスポークが破断して抜けてしまうと、タイヤが歩行者であったり他の車であったり建物に飛んでいってしまって二次被害を生んでしまう可能性が大いにあります。お客様もですね、今回の動画を見てどれだけ偽物のホイールが危険なものかっていうのがよくお分かりいただけたかと思います。なのでですね、やはりホイールは重要保安部品ということもありますので、お客様自身でですね、正規品をお買い求めいただいて楽しく安全にカーライフを楽しんでいただければと思います。